ある日のこと、突然闇の波動が光のプリズムを狂わせ、世界中の光を吸い込み始めてしまいました。それから夜の闇が続き、人々は眠ったままの朝を目覚めさせる方法がわからないまま、不安な生活を強いられていました。しかしそんなことには全く無関心で、ウィローが大大大好きなコットンという魔法使いがいました。お願いです、助けてください。私の世界は闇の魔物たちに支配されてしまいました。どうか闇の魔物を倒して私たちの世界を救って。妖精の国名産のウィローが手に入るのにな。レッツゴー、はっちゃけちゃうのだ。はっちゃけゴー。で、頑張るわ。
では横取りしようって魂胆ね。違います。七色のウィローを集めるとビッグでグレートのウィローになるんです。え、ビッグでグレートな。Yeah!
名前は禁物。僕は言っている。空きが落ちてるの。Thank you.
れでまた一歩大いなる野望に近づいたわね。元気全開。ほっこりしたー。最後の神殿だ。Yeah!
ソンは神殿の守り神モーラを倒し、4つ目のウィローを手に入れました。しかし、コットンの行く手にはまだ数々の強敵が待っている。負けるなコットン、それいけコットン、コトコトコットン、コトコトコットン、ファミレドシドレミファー。簡単にはいかないわよ。帰りたくなってきた。頑張るのよ。Come on!
るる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 るBye.
なたには別に恨みはないんだけど、あと一個で七色に輝く丸々したぷよぷよプチプチのドドミックなウイロウが、ニップニップニの、ぽよよーと、おいしそうに、ほんとね、あずきは桜の後に食べて、それから、それからね、1、2、3、4、5、6、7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 、
たね。でも私がいる限り妖精界には行かせませんよ。ここでウィローと一緒に食べて差し上げましょう。負けるもんか。ようやくウィロー食べられると思ったら何なのあんた。魔物のボスよ。この人が全部悪いの。その手にウィローごと食べて差し上げましょう。よし、バンバン。バリアー。
ありがとう、コットン。数々の辛い戦いを乗り越えて、よくここまで来てくれましたね。あなたの勇気ある戦いで、この妖精界のみならず、あなたの住んでいる世界にも、やがて朝が訪れるでしょう。この七色ビロウこそ、この次元のすべての色を作り出している光の結晶なのです。ビロウ、今この手を離れ、自らの色に戻りなさい。コットンさん、本当にありがとうございました。これで妖精界も救われます。リックのウィローなんて嘘をついて本当にごめんなさい。でもみんなあなたに感謝しているんですよ。あなたがいなければ闇の波動を消し去ることはできなかったでしょう。女王様もとっても喜ぶ。もしもし、石になってる。いや、そうそう、そういえば隣の国もなんだか黄金のウィローを盗賊に盗まれたとか言ってたわ。退治するとウィローがもらえるかもしれ。え？
体の色に。